はい、ということで使いっぱというよりも走ってきました、前回はこの村長の村長の家でハイパー干し肉さえあればなんか料理が作れるんだけどなーっていうやつがおって、まあお金に困ってないし取ってこようって、せっかくだったらイベントがあるんだったらね、やっぱり起きるようなイベントがあるんだったら全部回収しておきたいし行っておこうかなっていうことで急遽行ってきました。じゃあ進めていきますよ。どんなイベントなんやろ。俺はなんか前言った通りなんか素材とかもらえるんかなと思ったけど、料理ってなんやろ、なんか上がるんかな。 HP MP が回復しただけやったらちょっときついな。おや、あなたの持ってるのはハイパー干し肉じゃないかい。あ、すごい。え、すごいすごいすごい。え、ん ?1 万で売るか。あ、10万じゃないのか。なんだよ。え、9900で買ったから100ゴールドしか儲かんないじゃん。いいよ、タダであげるよ。タダで?世の中にはあんたみたいな人がまだいるんだね。私も世の中、金だけじゃないということを子供たちに教えるよ。え、どうなるんやろ、これ。さあ、美味しい料理を作れよ。なんだろう、なんか後にフラグかなんか立つんかな。そう、ちょっと願って今はこのイベントスルーしよう。なんもないのかな。タータが勇者の証であるバッジを持っていたんです。はじめは偽物かと思いましたが、あれはまさしく勇者の証。タータは本当に勇者様だったんです。え、それもしかしてさ、今思ったけどさ、あいつが持ってたってことかな、バッジ。今頃はきっと伝説の剣を探して北のデナドロ山ではないでしょうか。あ、タータはそっちに行っちゃったんだ。デナドロ山の東にある山は魔岩窟と呼ばれておる。あそこに行くと背筋がゾッとするんじゃ。まだそこ行ってない、脱線するかなと思って。ベッドのそばにあるのはこの家に代々伝わる開かずの宝箱です。中には何が入ってるのやら。もし開けられたらあなたにあげますよ。だって開けらんねえんだもん、これ無理やろな。あ、無理だよな。どうやって開けるんやろうな、これ。まあ、後でなんか最後の鍵みたいなのが手に入るんかな。よし。情報収集は終わったし、森に、カエルに会いに行くか。ここ何の森って言うんやろ。カエルの森かな。お化けガエルの森。お化け言われとるやんけ。服着とったから、全然魔物でも何でもないのにな。しかも助けてくれたし。めっちゃかっこいい登場シーンやってんな。ミドルポーション。わー、来るなー、来るなー。シェルター。シェルターはね、いっぱいあいつからもらったからね。あ、あ、あ、どうしたらいいの?あそこ今ガサガサってなったね。あ、そうやんな。うん。ちょっとここは覚えてる。ん?あれ?おらんぞ。誰だ?来たー!こいついつも登場の仕方がかっこいい。よう、ニルイか。どうした?剣でも習いに来たか?うん、教えてくれるんやったら教えて。それで強くなるんやったら。すごい愛嬌いいな、こいつ。めっちゃ笑ってる。何?王が倒られた。倒れられた、だと?そうか。俺にはどうすることもできん。悪いが一人にしてくれ。マジ?仲間になんねえの?俺は勇者などではない。俺にはどうすることもできん。だってお前、お前だって勇者だろ?ここ立ち去るしかないのか。また行こうとしたらイベントが始まるとかそんな、あ、ごめん。ごめん、カエル。なんか、拾っちゃった。ということはそこにもなんかあるってことやね。これ出て入ったらまたなんか、カエルとかに行ってるかな。あ、くそ、あれ開けらんねえぞ、くそ。やっぱ会話は変わらんな。もう立ち去るしかないか。なんかイベントが起きるかなと思ったけど。ってことは山に行けってことか。タータを追って。タータでイベントを起こさないとダメなんだ。何の山やったっけ?ボイブス山じゃなくて何やったっけな。どこだっけ?魔巣窟かなんかの東、西やろ?あ、これか。思いっきりもう山の道があるじゃん。デナドロ山。そうそう、デナドロ山。ボイブス山って何の山だったっけな。今日はここを攻略するぞ。うわー、これ避けれんやろな。早いわ。え、火がいいって言ったな。これルッカ連れてこいってことか。いや、俺はこれで行くぞ。うわー、起こしちゃった。でもハンマー持ってないやんこいつ。これでハンマー持ってるやつがおるってことやんな。ロボ行け。
一撃。あ、ほんまに一撃やし。え、あれ弱くない？雑魚かな？マーラでも全然余裕じゃない？え、めちゃくちゃ弱くない？ここの敵。マーラでもさすがに一撃はないか。あ、マーラ混乱しちゃったよ。よし、俺に任せろ。俺の攻撃力は強いぞ。ロボ行け。いった。痛くない。マーラでよかった。あぶねえ、今黒の攻撃しに来たかと思ったわ。8技ポイントうまっ。万能薬。え、技ポイントうまっ。これちょっと積極的に戦っていこうかな。この辺の敵、川がある。これ川なの？水たまりだの？別になんかあるわけではなさそうやけど。上に宝箱あるな。あの宝箱欲しいな。あ、なに？うっひゃー。あ、これか。ターター盾持ってるな。なんか本当に勇者っぽい。なんで俺が戦わないかんねや、お前。なすりつけんな。MMORPG でなすりつけ攻撃やぞ、これ。プレイヤーキルやからな。PK やからな、これ。あ、違う。モンスター PK やか。MPK か。こいつが2技ポイント持ってるやん。これ、うまいな。おい、ターターどこ行ったんや？あ、上に行ってる。ここは、とんでもないとこだ。あ、あんちゃんたちも危ないぜ。とっととずらかんねえと。これでもう帰っちゃうんだ。あ、ハンマーのやつ来た。こいつにファイヤーを食らわせないといけないんだけど、ルッカーを仲間に入れてないから、もうゴリで行くしかない。ゴリゴリだー。うわー、こいつ魔法しか効かねー。なあ、ロボじゃダメだわ。アイスで倒せるかな。ファイヤーじゃないとダメかな。48。うわ、これルッカーじゃないとダメか。ルッカー入れないとダメか。クリティカルでも食らわんやろ、ダメージ。サンダーでどれぐらい食らうかな。おお、全体攻撃か。一丁前にそんなもん持ってるんや。あ、全体攻撃でも反撃するんだ。これちょっとルッカー入れてこなんダメみたいね。もしかしたら罪があるかもしれん。いや、でも俺はこれでも行くぞ。これでも奥に進む。あいつは帰ったんかな。帰ったかもしれんけど、俺は奥に進む。でも帰ったんやったらイベント進めないと奥に行っても意味ないとかあるかもしれんから、一応帰るか。タータの家に行けばいいんかな。カエルのところに行っても一緒やろうし、タータの家に行ってみよう。タータな、タータ、タータの家はここ。なんとか覚えとった。これぐらいやったらまだ覚えれる。情報量が多かったら覚えられんからな。おるかな。帰ってきた。俺のせがれ勇者と違う。帰ってきたの。俺それが聞きたかったん。上はおじいちゃんやったよね。あれ、帰ってきてない。あいつどこ行ったんだ。カエルのところか。どこ行ったんだ。村長の家かな。まあ、一応探してみるか。くっそ、こうやってうろうろすんの嫌やな、本当に。あいつを探して。勇者でもなんでもないくせに。お、タータはいないね。あー、やっぱカエルのところかな。どっかに行ったっていう情報、とっととずらかった方がいいぜって言ったけ。もうここじゃなかったら奥に進むしかないよな、さっきのところ。ほんと無駄足だわ。カエルは多分この短期間で何も考えも変わってないやろうし。どけどけ。戦ってられるかよ。おいおい、おれおれ。変わってるかな。変わってなさそう。うん、変わってないわ。やっぱりあそこ奥に進むしかないか。タータは帰ってないんだ。行くぞー。なんという回避率、なんという高性能。あ、危ね、今の当たりそうだった。マガン窟に行ったっていうことはないやろな。やっぱあの山を進んでいこう。絶対ここ攻略せないかんしな、絶対。よし、ここに突入じゃ。もう今日はもういろんなところうろうろしすぎたわ。あ、またおるのこいつら。おし、あ、でも倒していこうかな。倒していこうかな。こいつら技ポイントいっぱい持ってるから。リリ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 。よし、あのハンマーのやつは結構強いけどね。こいつらは雑魚やろ。わあ、でもボスがさ、もしおって火属性しか効かないとかやったら罪だな。それはちょっと勘弁してほしい。おら、いいダメージ。マールはどうしようかな。もうマールは上攻撃しようか。お前がそこ攻撃すんの。マールは倒しきらんやろ。98じゃ多分倒せんもんね。じゃあこっち攻撃して、あとはもうマールで攻撃したら終わりやないかな。ロボ遅いやろ、たまるの。
あ、反撃で倒しちゃった。反撃便利すぎるね。2分の1で反撃するからね。ロボが上がった。そろそろなんか覚えるかなと思ったけど、まだ結構遠いな。次、全力斬りと、何やったっけな。マールは何やったっけな。ケアルやったっけな。で、ロボは次何やったかな。ロボはタックル覚えたからまだ見てないな。めっちゃポイント高いんじゃ。ヒールビーム。うわ、356やって。とんでもないな。全力斬りもうちょっとで覚えられそう。これ、道中のうちに多分覚えられるんやないかな。結構長いやろうしな。もう中盤とは言わんのかな。まだ序盤なのかな。5時間ぐらいあったら。中盤って何時間ぐらいからかな。20時間ぐらいからかな。こいつ倒していきたい。なんや。寝とるやんけ。え？うわ、起こすな。しかもハンマー持っとるし。うわ、ハンマー持っとったら俺戦いたくなかったわ。これ左上のやつ、上におるけど攻撃できるの？届く？どうやって攻撃しようか、こいつ。アイス効かんやろ、だって。サンダーまだ試してないんだっけ？サンダーはじゃあ試してみようか。サンダーが、いや、多分効かんやろな。火しか効かんないやろな。サンダー。反撃しろ。おしゃー、反撃。これでゴリっていくしかない。ちょっとずつし。さあ、どれぐらい食らう？うん、俺もそんな気しとったわ。いけ。6。もう回るは攻撃戦。パンチ！ 24 か、カスダメージやの。あれ？なんかスリップダメージ受けてない？あれ？なんかスリップダメージ受けてるぞ。何でスリップダメージ受けてんだ、これ。なんかされたっけな？こいつになんかされた？あの、地震みたいなやつでスリップダメージ受けてんのかな？一応毒とかいう属性はないけど、スリップダメージはあるんだ。エーテル。あー、すごい綺麗。滝だ。いっぱい滝がある。今みたいななんか隠し宝箱みたいなのがあるから、積極的にこういうところも調べていかないかな。敵おるやろ、絶対。もうハンマーやめてー。これ、ルッカに甘えたくなるな、この辺。まず、とりあえず右を倒す。で、あともゴリじゃ。マールで回復しようかな。結構食らってるし。まだ大丈夫かな。ロボのダメージが全然大丈夫やから、まあいけるか。もう、クロノとロボだけで。これかな、スリップダメージ。これがスリップダメージを起こしてんのか。あ、違う。あー、やっぱスリップしてるね。かーん。50いいね。持っていいぞ。あ、マールも攻撃しちゃった。もう死なんかね。クリティカル。クリティカルで14かよ。ケアルじゃない？ちょっとオーラしようかな。そろそろダメージがやばい。バーン、死んだな。HP100 ぐらいか？言うて。4技ポイント美味しいんやけどな。ちょっと効率は悪いな。結構強いもん。防御力は半端ない。500ゴールド。まあまあかな。なんかありそうやけどね。ピューンとか。なんか小ネタみたいなのがありそうやから、ちゃんと本当に調べていかな。わからんぞ。ちょいちょい用意されてる。やだ！お前とは戦わん。そこ見えてるけど。え、これ、行きそうになったら、わーとか来るんじゃねえの？これ、大丈夫？言って。わっ！どけ！お前とは戦いたくない。でもあっちなんかありそう。なんもない。やめろ！よし。よかった。もうあいつは戦いたくない。ん？あ、次の場所かな？暗い場所な。お、こいつはまあ戦っていいかな。そんなに強くなかった。ちょっとオーラしよう。戦闘中に。マーラはどうせすることないし。あ、これ終わりじゃない？一発で。あ、一発で終わりやん。なんか弱いな、この辺の敵。あれかな？寄り道した、なんか原始時代のところが強すぎたんかな、やっぱり。あ、宝箱あるよ。うわー、はめられた。2匹か、でも。こいつらは技ポイント何ポイントだ？ 2 ポイントかな？マールで回復する前に多分ロボが殺してしまいそうな気がする。オーラ。うん、ダメやな。うん、知っとった。でも、オーラするよりも、あれしようかな。ポーションで回復しようかな。せっかくポーション買ってるし。もしポーションを落とす敵がおったら乾燥しちゃう。だけど、ポーションをどんどん使っていく。アイテム、90個あるね。ポロンポロンポロン。あ、でっかい。マールも回復しておこうかな。よし。武器でありますように。防具でありますように。武器でも、いや、防具はやめて。防具は買ったやつが出そうやから、防具はやめて。アテナの水やった。これはまあ、結構いいものでしょう。復活するアイテムやなかったかな、確か戦闘不能を。
お、アイテム、ミドルエーテル。本当にアイテムばっかりだな。装備が全然出てこんね。武器が欲しいんやけどな。ロボと、武器買ったっけな。あ、ゴールドヘルム、これは欲しい。これはいいな。誰に装備させようかな。マールは装備したんだよね。じゃあ、ゴールドヘルムは、ロボにしかない。ロボしかない。これで全員最強装備かな今のところ。あとは武器だな。武器、落ちてないかな。戦いたくないな。あ、戦わないとダメか。めんどくさいな、ハンマー。くそー、ルッカ。ルッカがおったらな。おし、クリティカル。でもそんなに食らわん。もうマールはスルーで。マールはスルー。よし、ロボ行け。19か、しょぼいな。行け、クロノ。マールも攻撃してしまった、ついでに。わ、これがね、鬱陶しいよね。スリップダメージ受けるから。おし、行け。思いっきり反撃してやれ。邪魔くさいの。まだどんどん出てくるんやろな。今どれぐらいやろな。中腹ぐらい来たかな。まだ上の方あるんかな。はい、オーガン。やっぱ言いよった情報通りやわ。オーガン、いい技ポイント。まだ全力斬り覚えんな。全力斬り覚えていきたいね。ボスがおるんやったら。なんかボスの情報あったっけな。わ、これも強制戦闘かな。これもちょっとすり抜け。お前が起こすんか。しかもハンマーやし。くそー。マールがでも攻撃しようかな。マールに任せよう。下のやつは違う。上のやつはマールに任せよう。ロボが攻撃するかもしれんな。でも任せるって言ったって。ちょっとロボの様子見てから攻撃しようかな。うん、やっぱりそっちやんな。うん、ちょっとそんな気しとったわ。よし、いけ。あー、またスリップダメージやん。痛いわーこれ。あれ、マールも攻撃してしまった。マールは攻撃せん。マールは攻撃せん。13ダメージ、えらいばらつきあるな攻撃に。ロボがクリティカル出ると結構攻撃力あるんやないかな。バーサクリングつけてるからな。19、こいつはスルー。防御とかあるんやったら防御したいんやけどね。防御が見当たらんからな。クロノトリガーは防御ないんやろな。よし、そろそろ死ぬかな。これで終わりじゃん。よし、必殺ツバメ返して4技ポイント。うん、いいね。あ、キアル覚えた。キアルいいね。これ左行けるんかな、もしかして。下は何もないかな。下が本堂っぽいけどね。あ、違う、さっきのところが本堂だ。ミドルポーション、武器はやっぱりないか。一応回復しとったがいいかな。まだいいか。多分クロノトリガーはね、ボスの前にセーブポイントがあると思うよね。だから多分大丈夫やろ。なんや、なんや、痛いわ。なになになに、これ、何これさ、なんかイベントあったりすんのかな。これタイミングよく丸ボタンを押したら、あ、何もないかな。タイミングよく丸ボタンを押したらキャッチして投げ返せるとかないのかな。あ、ない。俺多分タイミングよく押してるはずやし、なんもないね。これダメージ食らってんのかな。1ダメージずつ嫌がらせしてるかもしれん。え、待って、これ1ダメージどころじゃなくね。60やったろ今。え、10ダメージずつ食らってる、もしかして。あ、5ダメージずつか。まあまあ痛いな。やってくれる。お前覚えとけよ。あとでぶっ、ってやるからな。ぶっ転がしてやるからな。そこに遠回りで迂回してきたら。ほらほら、あれでもあっち側行けんくない。こっちに行くのか、右側に。また暗いところに出た。あー、敵や。お前の仲間がさっきボコボコにしてきたからな。お前で鬱憤晴らしじゃ。このオーガのやつにでもボコボコにされそうだわ逆に。うーん、あっちは任せようかな。黒のは左攻撃しとこ。16か、しょぼいな。あ、反撃だ。ロボはそっち攻撃ね。右はマールに任せて。オッケー、一撃。あれあれ、一撃じゃないのか。110ぐらいか HP。 黒のは左攻撃。アナ全体攻撃、敵も一緒にモルトも食らいそうやけどな。でも食らわんねん。スリップダメージ、手裏剣、マールで右を攻撃。 OK、 そろそろ死ぬかな。左も52ダメージ。 OK、 余裕余裕。はい、まだかー、やばいぞ。マールの HP が何気にまずい。これで終わりかな。よし、4技ポイント、全力斬り。まだかー。ちょー、
マール回復しようかな。これポーションの消費が半端ないから、もしかしたらオーラで回復した方がいいのかもしれんな。ポーションで、あー、かなり使うな。やっぱりロボもう310までいってんぞ。こんなに HP 高いの。あ、回復しすぎた。ブラスターガンがあるからな、ルッカを入れても全然よかったんやけどね。武器は充実してる、本当に。クロノだけでも異常に強いな。紅の剣で600ゴールド、おお、ちょっと美味しい。ハイパー星肉でいっぱい使ったからな。あっちもなんもないよね。ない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 。じゃあ行くか。あっち迂回してからさっきの石ころ投げるやつ転がしてんだけどな。いい景色、いい景色だけど別に何にもないね。敵が出てくるわけでもないし。ん？何のためにあんのここ。いい景色を見るためかな。お、300ゴールド。なんかどんどん減っていってない？ちっちゃい虹やの。もうちょっと大きい虹やったら綺麗やったのに。お、なんやろ、なんか呼ぶんかな。ハンマーやめて、ハンマーやめて、ハンマーやめて、ハンマーやめてな。よしよしよし、オッケー、よかった。ハンマーはもういいわ。こいつらやったら雑魚やろ。おれ、わいやー。マールじゃ倒せん。ロボ上を攻撃するんだ。そいつらの攻撃はそこまで痛くない。ロボ上だ。そっちかー。じゃあクロノでとどめさすわ、このベルバード。よし、なんかかなり楽勝だなこの辺。よし、全力覚え。あ、二人技大回転斬り、これ強そう。あ、二人技アイスソード、アイスソードも大回転斬りもめっちゃ強そう。試してみたいな。うわ、面白いな。こうやって技をポンポン覚えていってモーションがあるっていうのが面白い。ミドルポーション、あとは特に何もないかな。滝とかめっちゃ怪しいんやけどな。もう RPG のもう鉄則やろ、滝の裏になんかあるのって。こっちは、あ、これ下に落ちるんじゃん。うわー、え、大丈夫かこれ落ちて。まだ俺探索してねえんだけど。うわー、これ落ちてからさ、どっか行かないかん場所とかありそうやわ。めんどくさいな、ちょっと新しい場所これ。さっきも取った、あ、宝箱取ってないから新しい場所っぽいな。銀のイヤリング、なんだろう。魔法の攻撃力が上がるやつかな。マジックスカーフの強化版、なんだろうこれ。銀のイヤリング、 HP マックス4分の1アップ。これめちゃめちゃ良くないか。これロボに装備させたらめっちゃ良くないか。どうしよう。俺でも脳筋やからいらんわ。4分の1アップっていうことは200HP やったら50上がるってこと？あー、じゃあまあまあいいけど、もういいかな別に。それやったら攻撃力上げた方がいいかな。俺いつも脳筋プレイヤーからな。攻撃力こそ全て。魔法とかあんまり使わんからな。MMORPG とかでも、絶対あの、戦士とか、ウォーリアとか使うからな。あ、あれ？あれ？出てくる場所はここなんだ。でも、自分たちでは戻れないと。ここは敵が出らんから別にいいけど。もう滝から落ちんようにせないかんけど、また滝を見つけたら滝が落ちないかんってことか。わ、また戦わないか。まあ弱いからいいか、ここは。はい。皆さん、お時間ですよ。ベルは弱そうやから、ベルは残して他のやつ先に倒そうかな。じゃあお前が、フリーランサー。はい！ロボフリーランサーから倒してくれ。なんで？なんで？パン！クリじゃないと倒せんからな、こいつは。そんなに痛くはない。じゃあクロノでフィニッシュ。はい、終わり。技ポイント結構もらえるから、まあ戦っても全然いいでしょう。6技ポイント。全力斬り覚えたから次はロボのなんだっけ、タックルの次のやつ何やったっけ。ヒールビーム、ヒールビームを覚えるまで300もいるからな。この辺は何もない。こっから気をつけないかな。また落ちるってことないよね。お、こっち、あー、また別の、あ、おっしゃおっしゃおっしゃ、あー、いい宝箱？シルバーピアス？さっきは銀のイヤリングやったっけ？シルバーピアスと銀のイヤリングってどう違うんだ？言い方の問題じゃないの？ん？銀のイヤリング、シルバーピアスが？ MP 消費2分の1！ これはいる。え？こんないいものが序盤から手に入るの？シルバーピアス。え、これマール魔法めっちゃ使いまくれるじゃん。オーラとかケアルとか使い放題じゃん。あ、でもこれロボの方がいいのかな。でもロボはバーサクリングつけときたいしな。よしよし。あ、また新しいところに着いたかな、これ。違うね。
いいもん手に入れたなぁ。あれでもちょっと一応隠しアイテムなんやろなぁ。シルバーピアス。いいもん手に入れた。MP を削減系って結構いいものなんじゃないかなぁ。賢者のなんとかとか。FF で言うと、なんだろう。ソウルオブサマサとか。いや、そんな、あれ違ったかな、ソウルオブサマサとか。違ったかな、スリースターズとか。そんな感じじゃないんかな。めちゃくちゃ後半の方に出てくるやつやけど。ロボ手前だぞ、次こそは。よし、今回はいいこと、言うこと聞いてくれたな。これで死んだんじゃん。オッケー、ワンパン、全員ワンパン。でも次の技までが遠いな。レベル上げせないかんな。で、レベル上げついでに、次は6万5000貯めて、ザンマ刀を買いたい。今でもレベル上げしついでにザンマ刀、うるさい、邪魔をしないでくれ。なんだこいつ、モンスターじゃないのか。たまにはいいやつもおんのかな。ミドルエーテル。バイバーイ。いきなり襲ってくるとかなしやぞ。え、ちょっと待って、うるさい、邪魔をしないでくれって言ったやろ。俺邪魔せんから、ここ通して。この下のやつが、消しかけたんか。ほらほら、一発でやってやんよ。はい。マールさんは魔法使いたいな。せっかくあんないいもの手に入ったし。レベルアップ。結構やっぱポンポン上がるな、レベル。今いくつぐらいやろ。さあ、そろそろ、ボスが来てもいい頃やと思うけどね。ん？なんだ？うわ。まあ、こいつらも弱い割には技ポイント2持ってるから全然いいですよ。戦っていくぜ！こいつらベル持ってるから、敵呼んだりせんのかな？無限レベルアップみたいなのせんのかな？マーラーもするしよ。どうせ倒せんから。はい。オッケー。これで6技ポイントやろ？これうまいな。でもまだ全然覚えん。ケアール覚えて、次のやつ。次のやつちょっと見てみようかな。全力切りの次なんだろう。全力切り。あ、いえ、サンダラ？サンダラは？このゲームサンダラないのか？ヒールビーム、ヘイスト、あ、ヘイストいいな。212、304、470、とんでもないな。じゃあ次マールが覚えるのが早いかな、200やったら。これ、あれなんかな？もしかして、ルッカ今パーティーに入れてないから、ルッカはどんどん置いていかれるんかな？全然覚えんで。これ、ワタボーがおるぞ。山はいいよね。全くその通りだよ。これ何回か話、あ？なんだ？山はいいよね。君たちもしつこいな、これやるよ。あ、やっぱりほら、もらえた。なんかこういう場合ってなんか怪しいもんね、絶対。もうもらえんかな？君たちしつこいねって。もうダメか。もうさすがにダメか。あの、バイオハザードの何回やったかな？ 21 回、タンス？引き出しやったかな？話しかけたら、あ、何？特製弁当って何これ？ハテナ回復。いつの間に持っとった？ OK！ マールの魔力がどんどん上がっていくな。でもマジックスカーフ外しちゃったからな。MP2 分の1になったけど。まだ使わんな。まだ中腹もいってない。あ、セーブポイントあったぞ。やっぱりそろそろボスだ。じゃあここでセーブしていこう。